毎月エネルギー問題についてお送りしております言論アリーナ、今月はその次世代の原子力あるいは原子炉についてのお話を伺いたいと思います。今日おいでいただきましたのは日中科学技術交流協会常務理事の長崎隆夫さん、よろしくお願いいたします。それからそのお隣がおなじみ澤田哲夫さんです、よろしくお願いいたします。今日のこのテーマはですね、最近日立が GE と一緒に次世代のね原子炉を開発するとか、それから経産省もね日米で次世代の原子炉を検討するとか、こう原子力の世界に珍しく次世代という話が出てきたよね。で世間的には原子力ってもうなんか先がないような、日本ではもう脱原発って話はあるけど増やすって話は全く出てこないと、そういう中でこう次世代という言葉が珍しく出てきたわけですけども、これはどういうものなのか、まず原さん。そうですね、はい、まあ理想的な原子力システムっていうのがありまして、それはいくつかその満たさなきゃいけない要求がある。まずですね、まあ、経済性が非常に高い、それから燃料に関して言うと、まあ、プルトニウムなどをこう生産する増殖することですね。それから安全性がやはり非常に高くなきゃいけない。それから環境負荷を減らさなきゃいけない。今環境負荷っていうのは、まあ、端的に言うと原発から出てくるゴミをね、できるだけその原料を減用したいっていうことですね、はい、それからもう一つはいわゆる軍事転用できないように、はい、これまあちょっと専門用語で申し訳ないんですけど、核拡散抵抗性っていうんですけどね、これが高くなきゃいけない、はい、そのぐらいの項目を、まあ、同時に満たすような原子力システムっていうのがその次世代、まあ、理想的なシステムというふうに我々はこれ結構前から考えてるんですよ、はい、もう20年以上そういう考え方があって、うん、でそれがこの時代になってですね、やっぱもうそこに早めに行かないと、うん、特に日本のような国ではですね、次の原子炉っていうものがなかなか見えてこないじゃないですか。だからそこの研究開発をどんどん進めていこうという、そういう状況だと思います。他方でその、まあ、次世代って言っても幅がありまして、第3世代とか第4世代って言われる、まあ、今澤さんのおっしゃったのはどっちかというと第4世代に近いと思うんですけど、他方で中国ではその第3世代の原子炉がそろそろ稼働し始めたと。そうです。これはちょっとこれは改良第3世代って、はい、今後、まあ、2050年までにですね、大体400ギガワットですね、はい、を建設する計画なんです。それは、まあうん、まあ大変な量なんですよね、うん、だけど、まあ、日本の規模は今45ギガぐらいですけども、はい、人口は10倍ですから、まあ、それが400ギガいってもですね、うん、そんな不思議なことはないんですけども、うん、ただそんなたくさんやると、うん、やはり事故を起こす数が多くなるんですね、うん、10倍ぐらい多くなるわけですね、はい、でそうするといろいろ中国の人々もやっぱり困るっつんで、うん、それで改良第3世代炉という、うん、事故確率が10分の1から20分の1ぐらい低い炉を選択してやるとしてるんです。でその炉の代表的なのが、まあ、日米院ですかね、ウェスティングハウス社から買いました AP1000、 それから自分自らが開発してですね、フランスから導入した技術と自らの技術と合わせてですね、開発した改良第3世代の下流1号という炉、うん、そういうものでやろうとしてるんですけどね、うん、まあ、その2つが大体今有力な候補になってて、で一番多いのはですね、 今計画ではですね、AP1000 ですかね、はい、それの中国版として CAP1000 と、これが一番次伸ばす計画になってるんです、うん、で国もそれを力を入れてですね、うん、伸ばそうとしてたんですけども、ちょっとこのところこの AP1000 で本来5年ぐらいでできるところがですね、9年もかかったんです、うん、で冷却ポンプがちょっとうまくいかなくて、うん、そうなって、それで今次のですね計画の CAP1000 という
ものとか CAP1400 というのがですね、まあ、去年からストップしてるんです。まあ、ちょっと AP… でもこの間いや一機動きましたね。そうそう、AP、その一機動いたね、AP1000 の状況を見てですね、着工しようということらしいんですけどね。まあ、だから、まあ、今ようやく動き始めたばかりというところです。日本と中国の最大の違いはですね、中国ではよくも悪くも原発反対運動っていうのは存在しないですか？いや、そんなことないです。あるんです。そうでもないですか？あるんです。へえ。それでですね、困っちゃって、それでいろんな核燃料の工場ですね、集中工場とかね、それがもうできないし、最初の工場もできなくなっちゃった。あ、そうですか。それでですね、いろいろあの PA の 法律ですね、核安全法というのを作ったんですよ、はい、去年それを施行しました。それからその住民対策みたいなことを、ね、入れた法律、原子の法というんですかね、核のそういうものを作ったんですよ。で それで要するに、まあ、住民対策というんですかね、それをやろうと、損害賠償もちゃんとやろうというふうな、まあ、そういう法令はきちんと整備してきたと。それも遅れてる原因なんですかね？それもですね、遅れた原因ですよね。反対者が要するに立地してもね、保証してくれないと事故があっても、はい、それではもう困るというんで、いろいろデモとかなんか起こしてるわけですね。まあ、よくも悪くも原子力の最大の問題はそういう、こう住民の不安というところが大きいわけですよね。そういう意味では日本はもう、新設に関して言うとほぼストップに近い状態になってるんだけども、次世代のね、最初の澤田さんの話に戻りますけど、次世代の原子炉というのは今の、まあ、いわゆる軽水炉というのに比べてこう安全性とかそういう意味でこう全く違うというふうに考えてもいいんですか？まあ、全く違うというよりは、はい、よりそのなんていうんですかね、設計段階からね、はい、安全性確保をその仕組みの中にちゃんと取り込んでいこうと、はい、こうやって言いますとですね、まあ、受動的な安全性っていうんですけれど、例えばその重力を利用する、つまり水は上から下に落ちてきますよね、はい、まあ、そういうなんか電気とかですね、アクティブな動力なしにも動く動作を利用してですね、まあ、水とつまりその炉心を冷やさなきゃいけない、あるいは格納容器を冷やさなきゃいけないという時に、はい、そういう水が大量にこう確保できてですね、それがまあ自然に循環するようなですね、そういう仕組みを取り込む。そうすると、うん、福島のようなああいう状況はなかなか起こらない、ああいう状況になってもかなりこう、なんですか、踏ん張れるっていうかですね、そういう時間が長くなるっていう、そういう仕組みを安全性の面では取り入れようとしてる。それはその次世代を第4世代っていうのの最大の特徴ですね。もちろんそれは回廊第3世代もそれを取り入れているわけですね、はい、安全性を改善したと、10倍から100倍や20倍改善していると、まあ、そこら辺がその原子炉についてのこう専門家の考え方と一般の考え方がかなり違うところだと思うんですよね。一般の人から見ると原発ってみんな危ないんじゃないかと思ってると思うんですけど、今の日本の原子炉の大部分はその軽水炉と呼ばれる、まあ、技術としてはかなり古い技術ですよね。まあ、第二世代炉ですね。回廊第二世代炉です。つまり事故が起こった時にその水を大量の水をその緊急にこう注入しなきゃいけないと。でそれがもし動かなかったりするとそのバックアップでまたいろんなことを考えておかなきゃいけないんだけど、福島みたいにそのバックアップまで全部含めた電源が落ちるとこう大変なことになるという弱点が技術的にはあるわけですよね。それをその要するに電気とかそういうものを使わないで、そのそういう運転に異常が来たら自動的に停止して冷却されるという技術があるかないかというのは、原理的にはかなり違うことですよね。まあ、要するに動力を使うか使わないかという感じですね。だから一つの問題はそれが技術の専門家にはね、軽水炉と次世代炉って全然違うっていう認識はもちろんあると思うんですけど、それが一般国民とかね、政治家の皆さんとか、そういう人々にこう日本で納得してもらえるだろうかというのはどうでしょう？
うん、それは納得してもらえるでしょう。つまりね、私は実際その大学生も教えてますし、もっと若い世代にもそういう話をしてるんですけれど、それ若い世代の理解度は、なんていうか、普通にその、そういうイデオロギーじゃなくてですね、技術ってこういうものがあるんですよということを、まあ、フラットに提供すれば非常によく理解されますね。で、彼らはまあ10年20年あっという間に経ちますからね、そういうことになります。今の古いジェネレーションはまあ理解したくない人が多いですからね、そういう人はいくら言ってもダメですよ、はい。まあ、そういう点では中国の方がね、さっき反対運動があるっておっしゃいましたけど、まあ日本みたいにね、もうあんなにこういろんなハードルがあって、こう地元の知事まで OK しないと動かないとかね、そういうことはないと思うんですよね。そこは中国の方が、まあ、良くも悪くも楽だと。大体ね、上の指導で ことが進みますので、はい、スムーズにいくと思ってたんですけども、そういうことが起こったもんですから、はい、まあ、びっくりしてるわけですね、幹部が。これはね、まあ、相対的な問題ですけど、大きく見るとこの日本みたいなこう民主主義でね、原子力の立地を進めるか、それとも中国、これ相対的な問題ですけど、まあ、独裁国家と言ったら怒られるかもしれないけど、中国共産党が決めたら動かすということができるかどうかって違いは結構大きいんじゃないですかね。そうですね、政府の主導というのは大きいですけども、ただ中央政府というよりもですね、地方政府がですね、要求を出してくるんですね。要するに競争してるんですよ、経済発展を、はい。でやっぱり発電、原子力発電を入れて電気をね安く作った方が良くなりますから、で自分とこでやっていろいろ提案を申してくるんですね、で政府はまあそれをコントロールしてるわけですね。ちょっと待って、そんなたくさんできないよと、もっと減らせよとね、いうような形で計画的に軌道修正してきてるわけですけどね。日本から見ますとね、中国がこれから原子炉をたくさん増やすということの一番大きな問題は、問題って言いますか、日本から見ると大きな変化は、日本はこうずっと電気代が上がり続けてるわけですね。原発を止めて、その化石燃料の価格が、使用量が増えてますから、ずっと上がってきてると。で今日本と中国で、まあ、倍から3倍ぐらい、もっとあると思います、ね、もっと違いますか。今どれぐらい違うんですか。今だいたい7円、キロワット7円ぐらいですね、中国。中国は、日本では25円とか、家庭ではね、はいはい、それますから、はい、4倍ぐらい、はですから安いですよ。でそれをもっと安くしようということが、その、まあ、価格というのがちょっとね、日本のその価格と違う統制価格と市場価格がありますけども、はいはい、まあどちらかというとその統制価格みたいなことになってて、はい、指令制価格というんですけど、それでやってます。それをですね、改革してもうちょいその市場性を入れようと、だから契約して、ユーザーと契約してね、電気代を決めれるようにしようとか、そういう改革が行われたんですよね。あと中国の場合は大気汚染という問題も深刻ですよね。これは深刻ですね。もう前は見えないですからね。北京なんかもうスモッグで見えないです。これはもうだから北京の幹部ですね、習近平さんじゃなくて、まあ、習近平もですね、自分が住んでるところがもうそんなことですからね、なんとかしろということで、まあ、オリンピックの時なんか自動車をね、はい、北京に入れささないとかですね、そういうことをしてんですね。それで強権を発動してですね、回帰対策をやってますけども、それでももう、真っ白いんですかね。それでもう大変なことになってるわけですね。それともう一つはやっぱり CO2 を出さないようにしなきゃいけない。これは約束しましたね。アメリカはちょっと持ってきてないですけど、中国は減らすなと、はい、でこれは石炭をものすごく使ってるんですよ、はい、これが原因なんですよ、スモックのね、この石炭をもうやめないといかんのですけどね、でもまあ経済発展を第一に考えた時はですね、はい、石炭が安いんですよ。それでその安い石炭を使ってね、発電して、安い電力価格で やってきたんですけどね。だけど今ちょっとその経済を半分ぐらいに減速しましたね、6.5% ぐらいに成長率を落としましたから、
ちょっとそういう意味では余裕が出てきてるんですね。うん、でそういうその CO2 を減らすっていう観点から言うと、再生可能エネルギーにも中国は力を入れてますよね。力入れてますけどね、やっぱり当てにならないですよね。やっぱりその稼働率が悪いし、はい、風力にしろ何しろですね、太陽にしろ、うん、稼働率が悪いですから、その点は原子力がもうフル稼働するとものすごい発電するので、うん、それで原子力に期待してるわけですね。うん、今年の夏頃中国がその太陽光パネルの補助金を打ち切るとかね、なんかこうその辺のこう何て言いますか、エネルギー政策の変更があったんですかね、あれは。そうですよね。 あそこは私は詳しくないですけども、もうあんまりにも多くなりすぎると、いろいろ送電線の問題とかですね、いろいろ問題を起こしますので、もうそろそろやめたんかも分かりませんね。かなり導入しましたから。一時はね、中国が太陽光パネルの世界一の製造国で、もうそっちでやるみたいな話もあったわけですけど、中国は広いですから、分散型エネルギーというのも有益なんですよね。はい、辺鄙なところ、チベットとか、そういうところは送電線引くいうことはできないんで、太陽パネルをそこに置いてそこで使うと、いうふうなことでは有益だったんですけどね。それはそれで、使い道あるんですね。それに対してやっぱりなんていうか、重化工業みたいな、やっぱり非常にこう密度の高いエネルギーを供給するにはやっぱり原子力が必要だと。やっぱり原子力に期待するところが多い、環境問題と経済性の問題と、そういうところからやっぱり原子力に期待するところが多いですね。それは日本のね、財界っていうか製造業の皆さんから見ると、やっぱり中国の電気代が今でもね、その日本の3分の1とか4分の1とかなのに、それがさらにこう格差が開いていくと、つまり日本の電気代がどんどんこう相対的にね上がっていくと、製造業がもう日本でやってられなくなるんじゃないかと。そうです。アルミ業なんかね、もう日本では絶滅しましたよね。そんな感じで次は自動車とかですね、いろいろ飛び出すんじゃないかと思いますね。でそれはもういっぺんその海外に行っちゃうと戻ってこないですからね。アルミなんか絶対戻ってこないし。その辺はね、さっき その次世代炉っていうね、澤田さんのおっしゃる次世代炉っていうのは経済性はどうなんですか？経済性ももちろん追求してますよ。だからその次世代炉のそのイメージがまだはっきりしてないところがあるというのはですね、そのどのぐらいの規模のね、要するに大型、中型、小型と、その発電規模によって分けられるんですけれど、どれぐらいのものを狙うかですね。で一言で言うとですね、小型にすると安全性は高めやすい。ところが小型にすると経済性はかなり落ちると、そこをどういうふうにこうどうですかね、トレードオフするかっていうところが、これから実際にものを作って、最初お試しプラントですよね、それから数増やしていくときに、その辺をどうこうトレードオフするかっていう問題が出てくると思いますね。いわゆる小型原子炉って SMR って呼ばれるようなね、ものにの出力っていうのはこう10万キロワットとか、今までの30万キロワットぐらいまでですね。つまり今までの原発は100万キロワット級だとすると、それよりもかなり小さいものですよね。でこれはまあ単純に言うと、それをいくつか集めて一つのサイトの中に原子炉をいくつか立地すれば、それなりの出力があるでしょ。だから集中そのモジュラー型ってまさにそういうことなんですね。一つのサイトにそのリアクターを原子炉複数個置くと、そしてその複数個合わせたのをので発電したものをこう何ちゅう合算して、送り出していくっていう感じですよね。そうすると何がメリットがあるかって、最後小型炉はその経済性の問題あるって言いましたけど、例えばかなりの部分をこう工場生産にできると、そうするとその小型ですからね、今大型の原子炉っていうのは現地生産ですよね。パーツは持ってきてますけれど、かなりの部分ではその小型炉の場合は工場生産できてですね、現地にこう据え置く感じに近いようにできる。そうするとそのコスト安が見込めますよね。あとはその品質管理もしやすくなるっていう、そういうメリットが出てくる。その辺で競合しなきゃいけない。
ちなみにその日立 GE が、まあ、ごくごく近い現地でですね、はい、やろうとしているその小型の改良型の BWR 沸騰性ガス系水炉っていうのは、まあ、彼らが経済評価している上ではそのガスコンバインドサイクルとね、うん、競合できるぐらいのところを目指してるって言ってますから本当かなと思うんですけど、まあ、それぐらいの見込みが一応あるってことですね。中国の原子炉のコストはどうなんですか、経済性は。経済性はですね、まあ、一番いい大型化すれば安くなるんですけども、でそういう触れ込みで EPR を140万キロワットのやつを やったんですけどね、はい、その次に中国が狙ってるのが CPR の140万キロワットで、これもですね、大型化によるね、コスト低減ということなんですけど、今だいたい100万キロワット標準でやってるんですね、うん、そういう意味ではまあまあのコストかなということですけど、改良第三世代でいろんなところを改善して、例えば燃料周期をですね、燃料の取り替えを18ヶ月に伸ばしたりですね、はははは、うん、まあその設計寿命を60年に伸ばしたりですね、うん、まあそういう改善をしてコストが下がるようにやってますね、改良第三世代では。原発のコストっていうのはね、要するにぶっちゃけて言うとその安全設備のコストがもう今大部分を占めちゃってるでしょ。でそこのところはね、さっきの次世代炉でも、うん、一般の人がね、うん、そんなに今までに比べて画期的に安全なんだって言っても、うん、それを理解しないと安全設備のコストがこう大きくかかっちゃうって心配ありませんか。うん、だから今おっしゃってるのはつまりその3.11 以降にね、新しい規制基準に合わせて安全性をかなり、まあ、高めるためにいろいろやってると。だも主に、まあ、全部では言えないですけど、その安全性 の確保改善のためのコストっていうのは地震対策であったりとかですね、津波対策、大きなこの、津波、防潮堤を作るとかですね、あとはその毎日海水が浸水してた時に、それが中まで入らないようにこう金庫のような扉をつけるとかですね、それでも防げなかった場合には、さっきも出てましたけれども、その下半式、まあ、車に積んで電源を持ってくるとかですね、水を放水車を寄せるとかですね、そういうことをやってるんですよね。だからコテコテの安全性みたいになってるんですけど、うん、その今言ったうちのですね、この津波対策とかですね、地震に対するその強度っていうのかな、これはやはり相変わらず必要ですよね。ところがその水をその福島第一に継ぎ出してやるためにも放水車を持ってくるとかですね、消防車を持ってくる、これはねやらなくてもいいような、そういうシステムになってるんですよ。そこがさっき言いましたその本質的な安全といいますか、自動的な安全でそういうことが、まあ、担保できるっていうのが第4世代の安全性のいいところなんですよね。だからそれはかなりコスト的に見るとね、こっちの内側っていうのかな、外のその津波とか地震じゃなくて内側をコテコテにしなきゃいけないような状況っていうのはかなりその取っ払われるっていうか、ね、そういう合理化ができるように思いますね。そうすると安全のコストというのは、うん、今ほど大きなコストかからない可能性もあると。そうですね、うん、それでだから、まあ、もっと言えばね、今その例えば浜岡なら浜岡にあれだけのサイトがあるじゃないですか、はい、で津波対策なんかもしっかりやってあるわけでしょ、うん、あそこに新しい色を持ってくればいいんですよ、うん、今までその、まあ、土地がなければですね、例えば1号炉なんか事故機がさら地にするらしいけれど、うん、何十年かかるか分かるんないですけどね、うん、まあ、大体その次の世代の原子炉って2050年とか2060年以降ですからね、うん、まだ余裕があるので、まあ、そういうところを更地にするなりしてですね、うん、あるいは今の空き地があればですね、そこサイト自体はもうかなりその津波はしっかりして、まあ、地震対策はしなきゃいけないですけどね、地震対策も要するにその、緊急時 その対策書とかね、ですね、そういうのをいっぱいつけてますからね、うん、そういうことになって、原子炉そのものに関してはかなりその安全対策、その追加的な安全対策はいらないようなものになっていくというのがこの第4世代ですね。中国 その当局はね、中国共産党含めて中国の政府はそのエネルギー産業の将来っていうのはこうどういうふうにこう
彼ら、まあ、彼らは計画経済だからね、あの中国共産党が考えた通りにこうほぼなるんだろうと思うんですけど、うん、何に重点を置いてこれからエネルギー産業をやっていくっていう、あの原子力なんかはね、うん、今はもう安全第一になりました。福島後はね、へ、意外に中国も見せてない、もうね、ビビってるわけですよ事故があってね、東電みたいになっちゃう、困っちゃうから、はい、それからやっぱりね、うん、経済性ですね、うん、でだからその改良第三世代というのは経済性と安全性を両立させるという概念でできてるんですね、うんうん、それはあの AP 線がそうなんですけども、はい、部品の数がいっぱいあってね、安全対策の上に安全対策をやるから、その安全対策同士のまた整合性とかなんかでね、また部品がいると、うん、でそういう重ね方じゃなくてシンプル化してですね、うん、単純化してあのコストを下げて安全性を上げるとかですね、そういった概念でやってますから、うん、だからディーゼル発電機持ってないんですね。ディーゼル発電機持たずに、さっき言ったあの重力で落として、はい、水を落として冷やすというふうな、うん、そういうふうな省略をしてるんですね。うーん、だからその経済性と安全性を両立させるという考えが今回路第三世代の中にあるわけです、うんうん、その稼働が遅れてるっていうのは、よく解釈すると慎重に安全性をこう担保しながらやってるという見方もできるわけです。そうですね、それもありますが、うん、一つはそういうね、その画期的なポンプ、冷却ポンプ、画期的なやつ、漏れないポンプをですね、はい、導入したんですけどね、それがやっぱりうまく最初初号機ですからうまくいってないというところがありましたですね、うん、あとはエネルギー全体でいうと中国は電気自動車に力を入れてますよね。そうですね、そのさっきの大気汚染の対策から考えてもね、やっぱり電気自動車ってのは大事なわけでしょ。そうです、もうあの北京のあの市内入ると、あの車の排気ガスでもう作らせてくれないですね。あの電気自動車作らないともう日本の自動車会社も入れないと、中国の市場には、うん、そういうぐらい締め付けられてますね、うん、そういう意味ではその原子力を増やして電気自動車に切り替えていくという、まあいわばあの国の計画通りに今のところは行くと、ええ、通りにやってるということですね、大筋は。ただしそこの中で、うん、トラブルが生じて計画通りいかないと、はい、例えば国産化の問題がありますね、はあはあ、ちゃんともう外国のウェスティングハウスからね、はい、導入した技術をちゃんと国産の工場でできるようにしようとして計画的にやったんですけども、はい、これがうまくいかなかったですね。なんかやっぱり計画というのは絵に描いた餅みたいなことで、やってみたらやっぱりねおかしなところが出てくるということがあるんですよね。あのその冷却ポンプなんかはね、その1台だけしかね国産でやらないんですよ、自国の国で作らない、うん、それまで他の4台ぐらいはね前あのアメリカで作ってくるんですよ。で最後の1台だけで国産化しようとしてるんですね。でただその他の機械ではねちゃんと最初から全部ね自国で作るような計画なんで、まあ、順繰りにこういうあの自国で作る比率の多いものと少ないものになってるんですよ、うん、それとかですね、みんな仕事を分け合うんですよ、分配して、やっぱり共産主義の国だからちゃんとね。だからそのどっかの会社が集中してその仕事をやってそれを習得するということじゃなくてね、うん、もうちょっとしかその一部しか仕事ができないと、うーん、習得をしようにも1台の政策だけしかできないとか、そういうことでね、まあ、計画通りにいってないんですね、どうも。とは言っても AP 線が動いたのは世界で初めてですよね、中国がね、ええ、それはやっぱり日本とかヨーロッパ、ね、もうアメリカもガタガタになってるし、ええ、先進、まあ、いわゆる先進国の原子力産業に比べれば、ええ、中国の方がそういうな、ええ、まあ、いわば手続き省略できる分強いと、ええ、いうことは相対的にあるわけ。そういうのトップランなんですけどねなんといってもまあ今その最初のところですから、そういうトラブルがあってうまく国産化できてないんですけどね、うん、でもまあその今なってようやくね、あの日本の国にちょっと助けてくれというようなね、うん、供給、国の供給について支援が協力してくれというような話が来ておるんですよ。だいたいあの100億ドルぐらい、まあ、全世界ですけどね、はい、5年間で100億ドルぐらい注文出すって言うんですよ。
で、あの中国がですか。中国がですね、原子力発電の部品の供給について世界各国に100億ドル、はい、注文するって言うんですよ。それはやっぱりトランプさんからね、はい、習近平やられたからね、はい、輸入しろって、うん、でそれはあの影響だと思うんですけども、いろんなものを輸入する、 そういうこともあるし、もう一つやっぱり自国のね国産化というのがやっぱり完全にうまくいってることではないと、家に書いた餅ではないと、ね、うん、そういう意味で言うと日本はその技術を輸出する方 の技術はまだ持ってるわけですよ ね、 そうですね。さっきの次世代はどうなんですか。次世代は、まあ、もちろんこれから作るわけですけれども、その要素技術はね、当然持ってるわけで、要素技術に関して言うと、やはりその、3.11 まで、うん、と言っていいのかな、その日本がやっぱり世界の最先端にいましたのでね、うん、その技術はまだ保たれてるというふうに考えていいと思うんですけれども、しかしやっぱり工場が動いてない、はい、新しいその設計をしてそれを実際物に作るっていうこと、物作りをやってない期間が長引くと、うん、そのもだんだんやっぱりこう、うん、そういう技術も失われていく可能性が高いですよね。うん、それこそ大学なんか学生が集まらないんじゃないですか。いや、学生は集まってます。あ、そうですか。学生はあの、そういう学生がもう減ってるんじゃないかという誤解はありますけど、うん、そうじゃなくてむしろ以前よりも、まあ、大学によって多少違いますけど、ね、うん、学生は集まってるんです。というのはですね、まあ、ちょっとその語弊がある言い方ですけれど、うん、原子力はこれから特にその福島のようなね、第一 その廃炉措置の仕事、うん、それからそれだけじゃなくて、この 3.11 以降あの安全基準、規制、新規制基準厳しくなってますから、あちこち その事故を起こしてない原子炉なんだけれども廃炉にするって言ってますでしょ、はい、だから廃炉ビジネスはこれからのビジネスなんですよ、うん、だからその新しい炉を作るっていうのはしばらくお休みかもしれないけれど、福島のあの溶けた原子炉の廃炉、それから溶けてない普通の原子炉の廃炉、これはこれからニーズがあるのでね、うん、学生たちはそれをだからその30年40年これ安定産業じゃないかって、まあね、それはね、そういう非常に、なんていうか見方をしているものがありましてね、うん、だから今その、特に福島の廃炉なんかに新しい技術も投入してますし、うん、その予算も投入してるわけですから、そこは活躍の場がある、要するに自分たち若者が出ていく、うん、チャレンジがあるっていうふうに考えてますのでね、うん、そこはね、だから結構そういう意欲を持ったね、うん、学生は前よりも増えてますよ。まあそういう意味ではあの雇用はしばらくあるだろうと思うんだけど、やっぱりね、なんていうか国民として心配なのは、こう日本の製造業の国際競争力ってこのままで中国とやっていけるんだろうかっていうのはどうでしょう。それは今のところはね、日本は実績があってまだ強いですけども、だけどもあのこの調子でいくと400機も作りますからね、中国は、もうあっという間に抜かれるってしまうんじゃないかと、うんうん、もう技術的にもね、もう抜かれつつある状態、そう抜かれつつあって、こイコールの線並んだぐらい で、でこれからどんどん中国は離していくという状況ですね、うん、400機も作るんですから、それはすごい実績が残りますよね。そこをね、こう脱原発で再エネでなんとかしようっていう話もあるんだけど、それで日本は中国と競争できるんでしょう。それはもう 国力というかね、あの国の品位というんですかね、技術力というんですかね、なくなっちゃいますよね、太陽のソーラーパネルぐらいでは。やっぱり原子力のそういう高度の技術か、改良第3世代とかね、第4世代とかを作って世界に出していかないと、もう日本なんかもう無視されるんじゃないですかね。うん、力がない国として、軍事力もないのにね、ましてそういう技術力もなくなったらね、日本としてはもう本当に世界から見放されていくような気がしますね。うん、あれですよね、さっきもおっしゃってましたけど、やっぱり産業が維持できなくなる、中小企業、多電力消費型の企業ですね、これが今非常にあえいでると。で、あのトヨタとかね、そういう大規模なあの車もそうです、家電製品もそうですけれど、その金型を作る産業あるじゃないですか。金型産業っていうのはあの中小町工場がやってるんですね。でそこがその
カナダが作る電気が、まあ、安くない。従来は 3.11 前は夜間のね、うん、安い、まあ、原発の電力ですね、それを使えたけど今そんな高くなってる。だからカナダ産業が要するに機械を作る、なんだマザーマシンがね、うん、これが海外出ていったら、うん、もう日本はもう生産製造業立ち直れないというか、そうですね、もうあの後退する一方ですよね、うん、だから それはやっぱり電気料金 の、うん、その高騰っていうのは非常に大きな打撃ですね。それはその点では90年代以降家電産業はもうどんどんね出てっちゃって、うん、いわゆる空洞化が非常に進んじゃってるですよね、うんうん、で国内で最後までなんとか残ってるのが自動車ですよね、うん、それがおそらくあんまりこれ以上エネルギー価格の差がつくと、うんうん、結構危ないのかなと、うんうん、それは中国にも受け皿がもうできてるという。もうできてますね、もうすごい自動車産業になってますね、さっきのガソリンから電気自動車に変わるということも大きいですよね。大きいですね、もうそれは政府主導で、もう電気自動車にないとダメだという、しない倒産よというような感じになってますからね、その辺はね、良くも悪くもこう民主国家とそうじゃない独裁国家のある種のこう制度間競争みたいなものもあるんじゃないですかね。そう、ありますね。だからよく考えてみたら、そういう社会主義みたいなね、そういうのが効率が良かったんじゃないかという人もいるんですけども、うん、私はやっぱりそうじゃなくて、アメリカみたいなね、自由でいろいろ発想豊かに物を作る発明して出してくる国の方がいいように思いますけどね、うん、最終的には勝つような気がしますけど、結局も物まねをね、あの上手にやるだけなんですよね、計画的に。だから誰から日本が最初ないとこう追いついていかないんですね。でも逆に言うと、そういう答えの分かってる産業については強いわ。そう、強いと真似していくんですから計画どう、計画どう、うん、昔の戦後の地域の日本みたいなもんですよね。そうですね、はい、その局面がどれぐらい続くんでしょうか。まあ今のところあのついこの間私が中国行った時30年ぐらい差があると言ったんですけどね、もうもっと縮まってますね、多分もう 10年とかそんなぐらいじゃないでしょうかね。電子エレクトロニクスの施設団を向こうへ出してこの研究所なんか調べてみたんですけどね、やっぱ30年ぐらい遅れてると言ってましたね、富士フィルムの人とかね、いろんな人、日本のあのそういう素材のメーカーの人がね。まあそれが追い抜かれる前に日本もね、こう気がつかないと、エネルギー産業と製造業っていうのがこう沈没すると、日本経済全体が沈没するんじゃないかなと、しますよ、ね。いうことは、この番組を見てらっしゃる、ね、役者の皆さんも政治家の皆さんも含めて、日本の向こう30年40年を考えた時に、エネルギー産業の在り方、これでいいんだろうかということを改めて今日は感じました。ありがとうございました。ありがとうございました。